レーザー界のフェラーリと称されるフォトナの高性能レーザーを完備。医療用レーザーのパイオニア、フォトナ。フォトナによるいびきのレーザー治療、ナイトレーズ、プレミアム。お口の中の緩んだ粘膜を引き締め、いびきを軽減、痛みが少ない、ダウンタイムがない、治療時間わずか20分、アフターケア不要、院長による安心、安全で確実な治療。ご予約はお電話にて承っております。